はい。あの時の雑誌連載から裏原宿の歴史を探る、今回も HFA で、91年の9月号を振り返っていきたいと思います。はい。91年の9月号は、ロンドン特集ということで、ゲストにヨッピーさんや2号さん、あとはトキャランナーズの関さんとかが登場しているという回になります。はい。で、こちらが、今回に関してはいつもは2ページだと思うんですけど、今回は3ページになりますと。で、まず最初このページにあるのが、約20年前のレッド・イット・ロックの T シャツですと。で、3枚オンリーで発売されたヴィーナス T シャツ、ヴィーナスシャツというものをご紹介しているという形で、はい。まず最初、裏原宿の初期段階においては、このビビアンとかセディショナリーズっていうところに関しての影響がかなり大きいっていうのは、これまで見ていただいた中でわかるかなと思うんですけど、ちゃんと振り返っていないので、時系列で流れだけ一旦振り返っておきましょうっていうところで、軽くこんなのを作ってみましたと。まず71年ですね。レッド・イット・ロックっていう形で、キングスロードの430番地っていうのは有名だと思うんですけど、そこにビビアンとマルコム・マクラーレンがスタートさせたのがレッド・イット・ロックとなりますと。ビビアンが一回離婚して、再婚したのがマルコム・マクラーレンになっていて、ここでは1950年代のテディボーイ風スタイルを提案していたというところになりますと。テディボーイ風スタイルってどういうやつなんですか？初期の、ジョニー・ロットンとかも、テディボーイみたいな格好してるんだけど、あれですね。エドワードジャケットっていう長いジャケットで、で、パンツはタイトなパンツを履いて、で、足元は、ラバーソールとかが多かったのかな。あ、でももうラバーソール。で、イギリスの若者向けの、格好っていうのが、パンク以前は、割とこういうカルチャーとか、と密接したファッションってなると、テディボーイが最初で、で、最初っていうか、そうだね、テディボーイがあって、モッズとかがあって、みたいな。で、ロッカーズがいてとか、そういう感じなのよ。本当不良軍団って感じ。悪い人たちのファッションだったんですね。若者の悪い集団。はいはいはい。そう。でも音楽的な要素が結構、やっぱり強いよね。ロックンロールっていうか、が出どころみたいなところから。で、次の年ですね。解明しますと。これはレッド・イット・ロックっていうブランド名が1年だけ続いたけど、はい。その1年後にすぐに Too Fast to Live Too Young to Die ね。はい。なると。で、これはそういうバイカースタイルに興味が移ったっていうことで、ジップとかスタッツとかを採用したレザージャケットとか多く作っていたみたいなことがあったらしいですと。次がから結構知ってる人も増えてくるのかなと思う、セックスになりますと。ここは SM スタイルというか、ボンテージ風ファッションみたいな、そういう方にシフトしてくるっていう形に。そうだね。レザースタイル、レザーって要素ぐらいかな、引きずってたのは。他にも似たようなブランドもあって、そういう潮流だったもんなんですか？いや、全然違う。ない。もうここだけ。もうここだけよ。すげえっすね。全く完全にオリジナルってことですもんね、スタイルとしても。そう。で、75年には、セックスピストルズが結成されることになりますと。76年、セディショナリーズがスタートしますと。で、名前の由来はこの治安法に反対するものという形になっていて、で、広告塔がセックスピストルズだったっていうのは有名な話だと思うんだけど、その後セックスピストルズが解散して、シドビシャスが死んじゃってからは、80年にワールズエンドっていう名前に変わりますと。で、ここはパイレーツルックを提案することになっていて、13まである、時計が有名だよね。逆回転する13時まで書いてある時計が有名な、観光名所にもなってるようなところなんだけど、ここが、お店ね。はい。っていうお店になっていって、パンクが終わった後、新しいムーブメントを探し求めて、パイレーツルックに取り入れたっていうところが。で、81年には、普通に、なんでしょう。そういうパンクっていうから、イギリスのクラシックとかトラディショナル的なものを、取り入れていくようになり、コレクションみたいなことにも進出して、ここには載ってないんで、82年ですね。セディショナリーズを、復刻させる権利を得たっていうのが82年のアストラロボットっていうところで、
で、ここの、今回の HFA の、この一番最初の扉になってる T シャツっていうのが、この、セディショナリーズ以前の、こう、貴重な、こう、オリジナルの最初のブランドとして、上げてるレッド・イット・ロックの T シャツなんだよね。そうですね。この時点で91年なので、で、もうこのレッドロック71年なので20年前なんですよね。うん。でも完全ヴィンテージっていうか、博物館的な、こう、扱いっていうかね。で、次のページと、こんな感じですと。モデルさんが冒頭言った通り、ヨッピーさんとか2号さんとか、東京ランナーズの関さんがいますと。で、右下のキャプションを見ると、2号さんが本当の今のアルファベットじゃなく2号って書かれてるっていう。で、紹介されているのは、まあ、右ページにあるのが、アニスであるとか、G-Force であるとか、リーバイスであるとか、ストゥーシーみたいなものが右側のページで紹介されていますと。で、左側のところは、ジュディ・ブレイムっていう人の T シャツということで、これ僕あんま知らなかったんですけど、アートディレクターとか、まあ、ジュエリーデザイナーみたいな人らしくて、ビオクのデビューアルバムのアートディレクターを務めたりとか、ID のディレクションを手掛けてたりとか、そういう人がらしいですと。この真ん中の下の方にある、こう、安全ピンの T シャツ、これは結構。3つ並んでるやつね。はい。これは結構有名で、なんとなく見たことあるかなって、これは僕もさすがに、はい、してたんですけど、まあ、それがまあ、こういう、まあ、パンクのそういう、人だったらしいので、こういう安全ピンを使ったモチーフによく使われていて、で、まあ、2018年に死んじゃったみたいなんですけど、2020年から21年の秋冬のディオール、キム・ジョーンズはこの人に影響を受けていたので、2020年から21年の秋冬のコレクションは、まあ、この人にオマージュを捧げるっていうようなコレクションになっていて、まあ、こういう安全ピンが刺繍されたジャケットであるとか、すごいジャラジャラした、そういうアクセサリーを発売していたみたいなことがあるようです。だからまあ最初のページとだいぶテンションが違うんだけどね。そうですね。まあ左ページはまだなんとなく、こう、ありますけど、ロンドン特集って割に右ページは全く関係ないですよね。そうだね。アニエスにしても、スーシーにしても、リーバイスにしても違いますよね。だこのレッド・イット・ロックの T シャツは、もう本当に見せたかったんだろうな、みたいなところはあるね。だってさ、これさ、あれなんでしょう。この、袖のアームのところについてるのところ、本物の毛なんでしょう。ああ、そうらしいですね。えぐいよね、結構。タイヤですよね。タイヤに毛がついてるってことですよね。この、アームの縁のところだよね。そこは、タイヤで。で、そこにコーンスタッツ打ち込んで、で、プラス髪の毛生やしてみたいな。そう。下の方にビヨーって長くなってるの髪の毛ですよね。これが3着あったらしいですね。しかもよく見るとね、これ向かって左側のね、この、ちょっとパッチみたいにしてるのがね、ハーレーの、ハーレーですよね。ハーレー・ダビッドソンの、パッチなんだよね。だから、なんか結構、この71年から72年、こう、テディボーイ的なノリからっていうのが、割とロックンロールと、ロック自体が、アメリカで、こう、できた音楽だから、なんかその辺の影響もありきのハーレーのこのパッチになったんじゃないかなとか、勝手に想像したりして。なるほど。なるほど。で、このビーナス T シャツって言われてるものと、あともう一個、チキンボーン T シャツって骨をね、T シャツにくっつけた T シャツが、タンクトップっていうか、まあこういうノースリーブの T シャツがあるんだけど、その2つが結構有名なところかね、レッド・イット・ロックで言うと。そうですね。多分このレッド・イット・ロックとかも多分あれですよね。復刻してんすよね。なんかね、そう、ちょっと後に。骨の、ロックって骨で書いてるやつ。そう。再発みたいのしてるよね。
出ますよね、セックスもそうだけどね。うん。まあ、その次のページになってくると、やっぱり注目すべき点は、アニエスとか古着屋で見つけてきたつなぎなんだけど、これ多分、なんつうのかな。今までの、これまでのつなぎのイメージって、一番わかりやすいところで言うと、ディッキーズとかさ、なんか、本当に作業服としてのつなぎ、ベン・デイビスとかさ、ああいうなんか、作業用の、つなぎだったんだけど、これって多分、なんていうの、フライト用というか、おそらくこう、飛行機系のさ、ジャンプスーツって言われるやつじゃん、いわゆる。なんかジップが結構いっぱいついてたりとか、裾がもう絞られてたりとか、多分その辺のデザインとか形とかが、新しいというか、それでピックアップしてると思うんだよね。この女性が着てる黒いのがアニエス・ベイらしいですと。へえ、かっこいいよね、でも。このオレンジのつなぎは多分、これも古着っぽいんですよね。古着かな？はい。で、トップガンっぽい、トップガン的つなぎって書いてあるんで、ああ、やっぱそっか。はい。そうなんだよね。そこら辺がね、やっぱり、ポイントかな。あとは、このジーン、リーバイスの方の、この、701か。そうですね。これもまあ前回同様、前々回か同様に、こう、やっぱり太く履くっていう、こだわってるの。これもまあ全員後ろ姿だしね。お尻の落ち具合というか。そうそう、腰の落とし方っていうかね、そこら辺がポイントなんじゃないかな。そう、だから、結果、腰で落とすから、裾に溜まるわけじゃん、その分。落としてるから。はい。だからその裾に溜まるっていうことを加味すると、テーパーしてた方がまとまりはいいんじゃない？多少ハイウエストになってると。で、裾にかけてテーパードしてるって感じなので、ハイウエストで、なんで、ケツが、ハイウエスト落として履くので、ケツが、かぶってなるんでしょうね。で、さらにテーパーしてってっていう形で、裾にもたまるしって形で、そのすごい落ち感が出るのが、この、形かもしれないですね。で、505に関しては普通のテーパー、501のテーパーって感じになると思うので、そういうハイウエストだなんだとかっていう感じじゃないんだけど、やっぱ、テーパードしてるっていうのが、一個ポイント、選ぶポイントだったりはするんだろうね。そうだね。だからこれも勝手な推測なんだけど、ヒロシさんが好むのって、ショーツとか、裾がテーパーしてる、パンツとかなんだけど、それって結局、スニーカーがよく見えるからなんじゃないかっていう予測も立てられるんじゃないかと。なるほど、なるほど。隠れないようにね。そうそうそう。だからやっぱここら辺の91年あたりも、ステューシーとかのスケボーとか、アメリカ西海岸ラインも追いつつ、ちゃんとロンドンの追っかけてるっていうのがポイントにはなってくるかな。はい。じゃあまた来週お願いします。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。